始。こうなってこうなった終わり。話を戻して、今日は6月5日日曜日、時刻は15時20分。ギッフィースライダーはまだしぼんだ状態。今日はガールズなんたらというイベントらしく、小学生以下の女の子にギッフィーポーチが配られたそうです。ちょっと気になったのですが、何歳までが Girl なんでしょう。あれは令和の決まりかな。うまいものです。こちらは化粧品屋さんのブースですね。グリーンアイメイク、他にも肌の水分量を計測できて、水分量 45% 以上で FC 岐阜選手サイン入りグッズがもらえたそうです。水分量足らなくてグッズももらえないの泣きっ面に蜂だから、全員クリアできる数値なのかな。そういえば今日は中日新聞サンクスマッチでしたね。こちらではガチャガチャで何か当たるイベントをやっていました。グッズ売り場のスペースが広く取られています。ガチャガチャカプセルに当たりくじが入ってるみたい。せっかくなので一回やっていきますか。普段使いできそうな国を決めた。はい。笠松競馬が出た池ってことかな。残念ながら当たりくじは入っていませんでした。今日は試合の見どころがなかったので、屋台村を長く紹介しましょう。左手に見える丸い玉はドリームストーン。濡れた艶やかな石肌、このドリームストーンは私たちに何を伝えてくれるのでしょう。明日への夢を語り合う、ゆとりの時間と空間を考えてみたいと思います。このドリームストーンの愛称は広く県民の皆様から公募により決められました。直径 1.1メートル、重量2トンの石の玉が時には速く時には穏やかに回る。このドリームストーンはわずか 0.5 キログラムパー平方センチメートルの水の圧力で浮きます。回転する速さは水量を変化することによって変えていきます。平成3年3月、寄贈岐阜信用金庫。いつ振り出してもおかしくなさそう。タピオカだ。これなんだ。歴史の鵜飼ですね。これなんですか。ビジチェックですけど、どんだけ野菜足ってますか。あと握力測定で。あ、本ですか。じゃあちょっと。じゃあ受付だけしてみて。あ、受付だね。あ、この黒いのに手を寄せるとわかるらしい。これはもらっていいですか。重測ですか。です。
は、そうですね、話していただいて、へえ、そうすると、2.8 ってのは何なんですか？ 2.8 はですね、少ないです。全然ダメだった。少ないです、ね、全然ダメだった。野菜全然足りてなくて、さ、普通はですね、はい、この片手に1杯分乗る野菜の量がこれ大体 60g なんで、はい、これを1日6回ぐらい、6回、多いな、意識して取っていただくといいと思います。へえ、8いくと、まあ、OK って感じなんですけど、へすごい、まだあれなんで、まだまだもうちょっと取っていただいて。わかりました、はい、ありがとうございます。じゃあ、なんかもらえるのかな、あ、開くとかできるかな、じゃあ、これでいいの、はい、へえ、こうやったな、はい、こうやったな、はい、あ、すごい、44か、でもすごいな、すごい、はい、はい、お願いします、はい、あ、もういいのかな、はい、あ、これ、おお、これ、あ、結構出てた、結構出てた、ね、すごい、あ、帰ってから調べたら40代男性の平均握力は 46kg、 ありがとうございました。ほぼ平均だった。52と40、すごいな、正解、記念撮影これもうやってますか？はい、大丈夫です。じゃあクリームパンと、このショコラのやつと、あとは別なんです。じゃあそんだけでお願いします。パンが売っていたので明日の朝用に買うことにしました。はい、すいません。なお帰ってからすぐ食べた模様。大丈夫かな、これって味ってなんか違うんですよね。コーヒーとコーヒー、牛乳と何がおすすめですかって聞いても大丈夫ですか？すべてそうですよね。じゃあイチゴでお願いし、はい、大丈夫です。はい、結構種類があるんですね。ちょっと前にタピオカが流行りましたが、皆さんは飲んだことがありますか？私、タピオカドリンクを飲んだことがないので、どんな風に作るんだろうとまじまじ見てます。すごいな、はい、すごい、振ればいいですね。はい、そうです。分かりました、はい、ありがとうございました。そしたらありがとう、はい、タピオカはニュルッともちっとしてるんですね。良い経験ができました。美味しかったのでまた飲みたい。すごい、そうなんですね。なーもミスの妖精で、この現在寿司コントロールが出てるんですけど、で、試合はスコアレスドロー。いつも楽しいステージありがとうね、CCN さん。唐揚げ買って帰ります。ご視聴ありがとうございました。